忠頼の伊織、紫の冠と同じ子を抱いて間もない。時は立ち流れ静まる。忠頼は安き心もて弓引かば数多を射抜く。長尾家の家紋だ。忠頼の一族。ここで何をしている。即刻立ち去れ。争う気はない。我が名は酒井仁、志村殿の甥だ。嘘をつくな、盗人め。覚悟するがよい。殺したくはない。諦めろ。忠頼様の墓所を土足で荒らすとは不届き千万。忠頼様の墓所を汚しおって。敵は同胞にあらず、猛虎だ。薄汚い、盗人風情め。負けてなるものか。立ち泥棒がよく戦うな。何とぞお待ちを。我が名は楓、忠頼様の末裔です。侍はすべて殺されたと聞き、てっきり墓荒らしかと。族ではないが、ご先祖の鎧を探しておる。あなたにお譲りできれば良いのですが、鎧は行方知れずで。探す手立てはないのか。古い書にこんな一文があります。忠頼公は阿座浦を永遠に見守ると。鎧の隠し場所を示しているのでしょう。鎧は千里眼を授けると言われています。どうか忠頼様のようにか弱き民のためお使いください。阿座浦を見守る村の裏にある山か。